朝日屋アイスクリームでございます。楽しいお話を聞いていただきます。またお前は仕事もせんと遊んでるそうやな。働く気はあるんか。働いてもよろしいけど、仕事がありますか。この町に動物園ができたのを知っているやろ。知ってます。虎もライオンもおるみたいですな。その人気のある虎が死んでもうた。その代わりに虎のぬいぐるみに人間が入って虎のぬいぐるみに人間が入って檻の中をうろうろ歩こうと考えたんやが、その入る人がおらんので困ってるそうや。どや、虎になる気はないか。檻の中でうろうろ歩きますん。嫌ですわ、そんな仕事。うろうろ歩いただけで高いお給料くれるそうやで。お前にぴったりやらな。高いお給料くれるんですか。そらええな。虎になります。よし、話は決まった。明日の朝、動物園に池田さんという人を訪ねていきなはれ。わかりました。行ってきます。次の朝、この男は動物園にやってきました。おはようございます。池田さんはおられますか。池田は私ですが、虎を頼まれてきたんですけど、虎になってくれる人ですか。それはよかった。今ね、虎をお休みにしようかと相談していたところですよ。一生懸命やります。どうしたらいいでしょうか。これを着てください。虎のぬいぐるみですか。まず前足に手を入れて、後ろ足にあんたの足を入れる。それからお腹のチャックを引き上げて、頭をスポンとかぶってください。そうそう、着心地はどうですか。わあ、ぴったりですわ。これはあったかいしよろしいな。じゃあ檻へ行きます。それと虎が椅子に座って腕を組んでたらあかん。赤ちゃんのように這うようにして歩いてください。では檻の中へ入りましたか。よし、戸を閉めて鍵をかけます。ガチャン。ちょっと鍵を閉めんでもええがな。鍵を閉めないとみんなが怖がりますんで。では私は向こうへ行きますんで、あとはよろしく頼みます。へい、わかりました。わあ、動物園の門が開いてぎょうさんの親子が飛び込んできた。やっぱり虎は人気があるな。檻の前は親子でたくさんよ。この子何を言うてんねん。この虎怖い。虎の中に人間が入ってんの知らんさかいや。よーし、怖がらせてやろう。ワン。お母ちゃん、この虎今ワンって泣いた。まあけったいな虎なこと。鳴き声間違えてしもうた。この子おいしそうなパン持ってる。今日朝ごはん食べてないさかいお腹ペコペコや。あのパン欲しいな。パンちょうだい。パンちょうだい。お母ちゃん、この虎パンちょうだいって言うてる。虎が喋ったりするかいな。でもパンちょうだいって言ってるもん。よし、投げてみようか。よいしょ。飛んできた。いただきます。おいしいな。お母ちゃん、この虎今前足でパン持って食べてる。まあけったいな虎やな。しばらくするとピンポンパンポン。これから猛獣ショーが始まります。皆さん檻の前へお集まりください。猛獣ショー？そんなん聞いてないわな。何をすんのやろ。お待たせいたしました。これから猛獣ショーを始めます。この虎の檻へライオンへ、虎とライオンの一騎打ちをご覧に入れます。どうぞお楽しみいただきください。そんなん聞いてないよな。怖い顔したライオンがのしのしと歩いてきた。池田さん、助けて。虎が
檻の隅でガタガタ震えていると、ライオンは悠々と近づいてきて、虎の耳のところでガーッと大きな口を開けて、心配せんでもこのライオンもぬいぐるみやねん。